北日本制覇の旅。はい、着いた。すごいサクサク言う。なんか初船券勝負したいと思います。あー、まさかの2号艇。スノーパーク旭川やってないです。青い池。あるんですよ。バス停に行ってみたいと思います。なんか白金温泉前みたいなとこ、あ、駅まで行けばえ、なんで滑んないんですか2人とも。え、でもなんか北海道に来たって感じがしますね。白いといい世界。青池の近くにいてるバスを聞いてこいます。聞いてきます。ちなみに歩いたらどんくらいかかります？結構かかります。どこまでですか？青池まで歩けないですね。歩けないと自転車でも2時間くらいかかるんです。次のバスが3時46分でやりました。で今が2時半、2時40分なのであと1時間くらいあるので、でもこれじゃないといけないみたいなんで、ちょっと待ちながら、あの最初に旭川のボートチケットショップの旭川でネットで買うって言ってたやつをもうちょっとここでゆっくり考えながら、確か締め切りが3時40分ぐらいだったんで、ゆっくり考えながらここで買いたいと思います。なんか、テンション低くない？低くないんですよ。あの体調も良くなくてっていう。でも全然大丈夫です。いける？大丈夫？大丈夫、全然いける。わかりました。一番高くて2000円買えたことになりました。わかりました。1000円、200円だ。何ですか？今自動販売機に売ってたんですよ、これ。それはコアップガラナとは。いただきます。花粉ガラナを飲んで少しはなんか元気に出ました。いや、エナジードリンクじゃないかもしれない。宮島の11レース買いました。買い目はですね、2連単で21で3000円で買いました。私個人的には篠崎選手にすごく思い入れのある選手なので、やっぱ篠崎選手が指すんじゃないかなと、1号艇の峰選手を。でもやっぱ1、2がすごい、どうしてもやっぱ峰選手が強いっていうのもあると思うので、モーターもすごくいいっていうのもちょっと調べてたら出てきたんで、1.2 倍くらいしかつかなくて、そうだからあんまり戻ってこない、当たったとしても。なので 2.1 だと8倍、そので3000円、だから24000円もし当たったらつくということ で今回はもう1点買いにして、これにかけます、全てを。これでもし当たったら今日の分のこう移動費とかは返ってくるので、ちょっとこれ当たんないか、当たるといいなと。いや、当たります。
ました。寒っ。じゃあちょっと青い池に一人行きたいと思います。あ、歩行者、歩行者用通路って書いてありました。すごい、行けるだけ急いでるのか。はい。あ、こうやって行くからね。マイちゃん私本当これリュック背負ってなかったら、まあ、今もう命だなって痛い。でも痛いとかでも言うのがもうあれもなかった。怖い。行くのだ。もうやだ。これが。あの最速これ私の最速です今これがこけないための最速。危ない。最速靴交換しません。靴その靴交換しません。その靴ですよね。いい。危ない危ない。え、いけないですよ。そこ、白い池ですね。ってことはこれ池凍ってるってことかな。夏にみたいな。ダイブしたら別なのかな。え、バスの時間大丈夫そう。帰ります。今何時でしたっけ。36分。帰りのバス何時でしたっけ。35分。え、やばいじゃん。急ぐ。嘘。こうやってるわ。暗い。混んでる。旭川駅前です。21の2連単のしかも1点台3000円。3対3で第11レースモンタリーグ優勝戦、進入インコースから1番2番3番4番5番6番でスタートしました。インからトップスタートを放ったのは人気の1号艇峰竜太。一周の1マーク、まずは逃げる1号艇、2号艇、サッと引いて3号艇、畑が外を行く、間を打ち、後ろから5号艇、バックが抜けますが、押し切った速報です。先頭は1号艇、峰竜太、2番手2号艇の篠崎仁、3番手1点審査で3号艇、畑和弘、後ろは5号艇、4号艇、6号艇、続いてスタートは正常でした。一周2マーク、特選会1号艇、峰、続いて2号艇、篠崎、内から5号艇、藤岡やってきて、速報、外を行って3号艇の畑。これからラスターマーク、トップはこれで今年に入って2連続優勝。1号艇は峰竜太、2番手2号艇篠崎、3番手争い5号艇藤岡に、ここは攻めてなかった3号艇畑は交代。4番手上位体系1双子、第11レース先頭1番峰ゴールイン優勝、2番ゴールイン。
ご乗車ありがとうございました。新函館本館到着です。藤田さん、ちょっと相談があるんですけど、はい、はい、なんかちょっと体調が本当に悪くて。マジなんですか？ずっとおかしかったんですけど、多分なんか続けるなんかなんて、ここまで来たしやりたいんですけど、まさかのなんか様子変だなと思ってたんだけど、そういうこと、なんか引きずってた。ガチなやつ。多分明日からの旅とか頑張りたいんですけど。なんか力があんま残ってなくて、ねえ、せっかく北海道はなんとか八千代の方まで来れたからね。天幕捨てのメンバーの子が明日一人来てくれるので、ちょっとその子に旅託す。でも大丈夫ですか？まいちゃんがもうそういう状態だから、こっちはそれで進めます。すいません。で、これをその子に渡してください。わかりました、うん、残念だけど、これでごめんなさい、旅を進めます。すいません。もう読み通りじゃないですか。もう最高、本当にいいスタートが切れそうです。